F1 に参戦していたエンジン。無限とは、ホンダの創業者、本田宗一郎氏の息子である、本田博俊氏が起こしたレース専用エンジンの開発、製作、販売を行う企業のこと。92年から93年にかけて、ホンダが前年ティエールに供給した RH01E の開発を引き継ぎ、MF351H と改称したエンジンをフットワークに供給。94年は、かつてホンダのパートナーであったロータスに供給先を変更。95年から96年にリジェ、97年はプロスト、98年から2000年にかけてジョーダンと主に中堅チームに供給されていました。2000年に撤退するまで無限エンジンは4勝をマークしていますが、98年にレイモンヒルが96年以来の優勝達成。96年のモナコグランプリではリジェのオリビエ・パニスがアメナ・モナコで初優勝を達成するなど、ドラマチックな優勝に何かと絡むことがありました。2021年のホンダ撤退後、無限名義でエンジンを供給するという噂が流れましたが、それはとんでもない風であり、今後も復帰する確率は低いでしょう。